アテンザはマツダの全てを体現する車でなければいけないというのがもともとの根底でしたし、我々の思いでした。何がマツダなのかと、走る喜びをお客様に提供することだというのが我々の結論でした。おそらくマツダの歴史上こんなにデザインの開発期間を取った車はないのではないかというぐらいの開発を今までやってまいりましたね。今回は特にですね、その骨格をしっかり作っていこう、でその骨格に美しいボディをデザインを乗せていこうという活動をしています。しっかり中の骨格を作って、彫りの深い顔を作っていく。でグリルが全部 の造形の起点になっていて、そこからボディ全体が出来上がっていっている、そういうふうなとても立体的な表現をしています。表面的なデザインじゃなくて、そういう骨格からデザインしなきゃいけないというふうになっていくと思います。走る喜びが何かということはこの道でよく分かったということを言われましたね。力作ですねっていう返事をいただいたときに、とってもやっぱり達成感がありますね。とことんまで突き詰める、とことんまで楽しさを追い求める、これがマツダのスピリットだと思っております。美しさに対するこだわりをとにかく諦めずに突き詰めていく、そこが今マツダのデザインのスピリッツになっていると思います。マツダそのものの進化をこのアテンザにどんどん当てはめていきたい。走り始める前から走り終わった後も続く、こういう喜びを提供したかったのがこのアテンザです。